にちは、ひろもチャンネルです。今日はこの胡椒を使って実験をしたいと思います。この胡椒でくしゃみが出るかどうかをしたいと思います。漫画とかで胡椒を振ってハクションってなってるから、それが本当なのか調べたいと思います。外でやらないと大変なことになるから外でやろう。では早速よっあ、痛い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 
鼻が痛いの？鼻が一番痛い。両鼻あー痛いな。よしちょっと強く吸いすぎたかもしれないから優しく吸ってみよう。よしいくよ。あ、痛い痛い痛い。全然痛いじゃん。あー痛い。だよね。痛いだけじゃあ直で吸うとダメだからさ、顔の周りに振りかけてみれば。確かに。顔の周りに振りかけてみよう。前の方がよ、顔の周り自分にかかんない。あー、自分にかかんない。風で流れちゃってる。でないくしゃみ。ムズムズしない？ねえ、アリス。出ないの？こっちからやった方がいい。痛くもないし、なんかムズムズもしないし。出ないね。結果的にただ鼻が痛くなるだけだったよ。みんなやんない方がいいよ。お風呂入ろうね。鼻がすぐお風呂入ります。イエイ。結局出ないっていうティッシュの無駄遣いになりました。いっぱいティッシュ使ったね。ジェイコは真似しないでね。ねえ。